はよ。いたのおはよ。そこです。よく寝た。まだ寝るの？まだ寝るにゃ舐めてくれるの？ありがとう。いや出て。キク。毛づくろいしてくれてんの、もしかして。ぐり。くり。起きるか？ご飯食べるか？それしてんのチュパポイント。ここはどうですか？ここはどうだ？見つかった？今日もチュパ毎朝の日課。